川で、モンゴル国東部と、中華人民共和国内猛古自地区北東部の国境付近を流れる川。ハルヒーンゴルともいう。ハルフとはモンゴル語で隔てるものを意味し、西岸が東岸より高いため、東岸から見ると対岸が長い障壁のように立ちはだかることから来ている。源流は大港湾例にあり、 森林地帯を出て内も小自治区北東部フルンボイル、市の草原を流れた後、モンゴル国のドルノド県に入り、やがて両国の境界線を、湿地帯を形成し蛇行しながら流れる。途中でハイラースティーン川が合流する。下流は二つに分かれており、一つは、ボイル湖の北西に流入し、そのすぐ北からカラスジソン川が流出して、フルン湖へ続く。もう一つは、 シャリルジーンゴルといい、ボイル湖に入らず直接カラスジソン川に合流している。ハルハ川周辺は南モンゴルと北モンゴルの境界であるが、モンゴル人民共和国と満州国の間では、国境の正確な位置をめぐって争いがあり、1939年8月には、大日本帝国陸軍、満州国軍と、 モンゴル人民共和国軍、ソビエトローのお石軍の間で戦闘が起こった。ありがとうございます。